はい、それではですね、今日は産後ゆきちゃんが復帰してからちょっとね、皆さんもゆきちゃんどうしてるかって気になると思うんで、はい、今日は僕から質問したいなと思って。久しぶりの質問コーナーです。はい、ということで早速ね、まず産後体の変化とか、ボーリングで変わったことってあります？本当にね、もう体中がすごい重く感じます。なんかもう妊娠してる時もすごいお腹大きくて重たいって感じてたのが、生まれてきてもういてないはずやのに、体の筋力が衰えすぎて体がすごく重たくなったなっていうのが一番やっぱ感じてるポイントかなって思いますね。はい、なるほどね、結構やっぱり長い期間ゆっくりしてるというか、まあね、育児動いたあかんって言われてる期間がね、なるほどね、はい、多かった分、本当に今までひたすら動いてたから、こう動かへんくなって、でまた動くってなったら、そのなんか動かん期間がすごい長く感じて、体が衰えて、やっぱり骨盤が広がったりとかして、やっぱりこう感じることも全然ありますね。ズボンが入らへんくなりました。ああ、なるほどね。なんかレーン上でこの間ナインコールした時に、レーン上で結構リアクションしてたから、あ、リアクションが戻ってるからよかったと思って安心してましたけど。いや、なんかね、いやでもほんまふとした時にすごいやっぱ重く感じるし、ボーリングの面で言うとフィニッシュがこう止まれなくなったというか、アプローチにすごい左右されるようになりました、前よりも。なるほどね、はい、そこはやっぱ一番感じてますね。はい、はい、ありがとうございます。じゃあね、次2つ目なんですけど、はい、最近のお気に入りのボールとかってあります？一番のお気に入りはハニーバジャーエクストリームなんですけど、はい、オードランス C4 っていうボールも結構こう産後ボール全部一式ね、一軍ボールを変わったんですけど、まあ投げた中ですごい良くて、あとはもうオイリーな時はゼンマスターと、リアリティこの2球のボールはもうオイルが多い時はすごいいいし、で、まあ、安定のアキライズ4も一軍ボールに入ってて、まあ、そのボールが私のラインナップなんですけど、好きなボールがどんどんABS から出てて嬉しいです。まあ今聞いてるとグローバルが多いですね。そうですね、グローバル、そうですね、まあハニーバジャーエクストリームも、まあ後半に使うような、まあ中間から後半に使うような全部グローバルですし、でオードナンス C4 とかやったらこう外に跳ね返りがきつく感じた時とか使いやすいやろうし、リアリティとかね、スタートからも全然使えるから、はい、一応そうですね、最近のお気に入りのボールは900グローバルがすごい熱くて、はい、いいなって思ってます。女性に合うボールとかっておすすめあります？女性に合うボールはそうですね、でもオードナンス C4 とか結構扱いやすいような感じはするんですけど、どうなんですかね。エクストリームは、マジャーエクストリームってもう在庫なかったんですよ。そうですね、もう売り切れてます ね、 あれはね、すごいこう速度があまりこう出にくい方にもおすすめできるボールやなっていう風に感じ、まあ比較的にバジャーシリーズって言ったら女性も扱いやすいんかなっていうのはありますよね、それはすごい感じてます。なるほど、じゃあバジャーシリーズがまあ女性はおすすめかなみたいな。はい、なるほどね。男性とかあります？男性はゼンマスターすごい良かったように感じます、オイルをしっかりこう使うので、こう男性ってこう内側からオイルを使ってこう投げるようなイメージなんですけど、そういう時に結構いいんじゃないかって、まあ、比較的男性ってやっぱ速度あるし、そうですね、回転数多い人も多いし、はい、ね、なるほど、じゃあゼンマスターが今男性にはおすすめ。はい、なるほど、はい、で次の質問なんですけど、今一番やりたいことって何ですか？まあこれはいきなり言われてもパッと浮かぶんかなって。急すぎて全然今浮かばないし、なんかもう最近本当に物欲がなくなって、もともとあんまりない方やったんですけど、もうめぐりちゃんが生まれてからなんかお休みの日もできる限り一緒にいたいなって思うようになって、なんかお買い物とかもあんまりね行きたいと思う。なんか前に僕にバンジージャンプしてよみたいなこと言ってたじゃないですか。でバンジージャンプしてみたいねって僕に言ってたじゃないですか。言ったかも。で僕高所恐怖症な知ってて、
それ言ってましたよね。言った。バンジージャンプはしてみたい。でも確かに人生に週まで1回はしたいなと思ってます。バンジージャンプ、バンジージャンプ。いや僕バンジージャンプ、あの紐ついてるけど死ぬんちゃうかなと思うからそうマジ嫌なんですよ。やってみたいかな。で高所恐怖症やのに、あ高所恐怖症、高所恐怖症、高所恐怖症やのに、高いとこ苦手やのにその人に言うっていう。え、そう、いや面白そうじゃないですか。でもやってみたいなと思います。じゃ あの今度じゃあ企画でバンジージャンプお願いしますね。いいスポットあるの知ってる方教えてください、はい、じゃあ次なんですけど、はい、お母さんになってからの心境って何かあります？いやなんかね、本当にね、まあ一番変わったのは死にたくないって思いました。あのいやこの間あのライブとかでも言ってたんですけど、私今までいつ死んでもいいやと思って生きてたんですよ、うん、結構やり残したことはないと思って生きてたのに、めぐりちゃんが生まれてから絶対何としてでもこの子を守っていきたいという気持ちがあって、この成長を見届けるためにも死にたくないっていう風に思えるようになりました。なるほど、はい、なるほどねし死んでいつ死んでもいい言うてんのって、もうまだ24歳25歳で言ってるっていうのはちょっといやでも毎日充実してるなってすごい自分で感じるから、うん、それぐらい毎日一生懸命生きてたってことですね。そうそう、ほんまに一生懸命突っ走ってました。なるほど、うん、じゃあ次の質問なんですけど、最近ハマってる食べ物ってあります？最近ハマってる食べ物、クレープ、チョコバナナ生クリームカスタード。よく僕に買ってきていいよねもうね、クレープめっちゃハマってます。僕毎週、まあ、2週間に1回ぐらいは、まあ、2回多い時は3回4回ありますけど、クレープよく買いに、そう、買い出しに行ってきてくださいって言われますね。もうあの甘いものもね、あの食欲は止まんないですね、はい、まあ、あんまり食べ過ぎも気をつけてくださいはい、じゃ あの今後の目標についてちょっと言ってください。はい、まあ、目標はまずはやっぱりママとして、そのめぐりちゃんの目の前で優勝をしたいっていうのがやっぱ一番目標なのと、あとワダプロと一緒に夫婦で優勝するのもなんかこう自分の中でずっと夢見てて、はい、まあ、それがボウリングの中ではやっぱり目標で、でもあのこう家族がね、私大家族もありやなってなんかちょっと最近最近テレビの見過ぎでテレビ見過ぎなんですよ。で、まあ、特にもうこんなに自分の子供って可愛いんやっていうのを実感してから、なんかまあ出産した後は本当にもうこんなしんどいともういらんって思ったんですけど、今度今産後2ヶ月半でもう何人でも産みたいってちょっとなんか、あのテレビの影響ですねあのテレビでよくやってる大家族のテレビとかで、大家族でだから子供5人ぐらい、前まで3人欲しいって言ってたんですけど5人ぐらいちょっとね、あ、まあ、僕もゆきちゃんも3人兄弟ですからね、はい、まあ、でも最低でも3人は欲しいなっていうところもありますね。そのためにもやっぱりしっかりと優勝して、うん、で次の赤ちゃん出産に向けてね、準備できるようにちょっと、うん、はい、なるほど、まあ、最近皆さんあのゆきちゃんに会ってない方多いと思うんですけど、はい、ゆきちゃんこんなに元気です。元気です。クレープも毎週毎週食べてそんな食べて、毎週は言い過ぎやけど、でもまあでもほんま毎週はそうかな、2週間に1回ぐらいですかね、はい、はい、で髪の毛もねちょっと切ったんですよ、もうママになって、はい、あの一式もうあの本当に、はい、外見からまっすぐ変わろうということで、はい、バッサリと変わりました、はい、めぐりちゃんがすごい喋ってる、はい、ちょっと皆さんに見てもらおう、ちょっと待ってめぐりちゃん初期に見えんの、おいで、よいちょ、あいちょ、ほらめぐりちゃんみんなの前に見て、よいちょ、よいちょ、はい、よいちょ、めぐりちゃんです、めぐりちゃんです、初期に出ました、はい、もうすぐ3ヶ月を迎えますって、はい、こんなに大きくなりました。よく最近喋って笑うようにもなってきました。まあ近々あのまた新しいボールとかでも、はい、なんか夫婦であの新しいニューボール対決でも一緒にしましょう。はい、で、パワー努力、そうですね、めっちゃ今ちょっと楽しみなんですけど、早く投げたくて、そうですね、皿洗いでもかけてボーリング勝負しますか頑張ろう、はい、まあこんな感じで、はい、元気にしてます、元気にしてるので、また皆さんまたこれからも応援お願いします。バイバイ、ありがとうございました。バイバイ、ありがとうございました。